3まではお願いします。よし、4桁いっちゃうかな、これもしかして。頑張れ頑張れ頑張れ。あれどうしようか。これまたもしかしたらすぐ買っちゃうパターンじゃないですか。あ、戻しそうですね。していると思われます。
321ゲーム粘り勝ちです。ダンスイグよし、じゃないですか、もしかして。なかなか私は引かないやつ。セグってビンゴかな。セグって、セグっての方でした。スピンじゃないんかい。141ゲーム今、まあでもこれ自体も当たる気がしないんですけどね、当たったことないです。これでのも初めてだし、これミッションじゃないし嬉しいけどすごい複雑。あ、これこんな感じになるんですね。結構打ってるんですけど初めて見ました。152ゲーム、まあ軽い、当たりは軽い、本当に。これじゃダメなんですか。打ってビンゴの方じゃダメなんですか。なかなかこれ当たらないですよ。スピンじゃないとダメ。スピンじゃないとダメですか。ダメですか。ダメ。ダメだそうです。はい。そうなんだ。右です。頭が左よ。右です。左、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 左
線引いてません。まだあり得る。ない。単発。ああ、単発つらいな。ゲームが来ました。これで B じゃなかったら困る。普通に困る。最後の最後で天井とか嫌ですよ。まず一番上のステージに行かないのが気になる。大丈夫ですかねこれ。なんでセグ？まあこれでも何でもいいからもう当たってほしい。ビンゴチャンスと思われます。なんと追加投資を5本もしちゃいました。なので、全部で13本ですね。あでも一応ファーファー確率は3倍になってますが期待しないでください。過度な期待はしないでください。セブンドリームに入ってくれればいいんですけど。あ、ほぼした。マジか。どんだけ行く？頑張れる？せめて回収したいから333は。あ、呼んだ。やった。頑張れ。1回ぐらい。よし、500。まだ行く。4桁行ったら夢つかめたってことでいいですか。頼む。
じゃないかな。超えろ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 、よっしゃー。今までの私の最高が1222なんです。超えたい。よし、すごい。どこまで行くのこれ。時間ちょっと大丈夫かな、大丈夫かな。やべえやべえやべえ。これやばいですね。どうしましょう。すげー行く、すげー行く、めっちゃ見てる。めっちゃ見られてる気がする。あーやばい。2000行くんだ、やばい。ちょっと待って、今日帰れない、帰れない。2000行きましたよ、びっくり。よかった、天井まで回して。もうこれちょっとセブンドリームと置き換えでいいですか。置き換えでいいですか、これ。皆さんにプレゼントをお願いします。ちょっと要相談ですね、これは。あー、びっくりした。でした、よかった、天井まで回してよかった、追加投資してよかったです。よしよし、だいぶ落ち着いてきました、ちょっと時間をいただいて。さて行きますか、これでね、もしかしたらこの中でセブンドリーム入るかもしれませんしね。頑張ります。すごいな、1100ゲームで夢ありますね、ほんとね。これでドキドキゾーンに、あ、フリーズしちゃう。さすがにいないね、フリーズはね、ものすごい確率なんで。おそらくドキドキゾーン行くんじゃないかなと思います、赤だし。さて、ここで7を揃えてセブンドリームっていう流れですね。なるほど。お疲れ様です。実践終了ということで、ザ
コンプリート、スーパービンゴネオですね、今日は1日、打たせていただきましたが、ミッションが3つありました。ファーファーさせる、あとは夢をつかめるか、そうだ、ね、とスピンでビンゴ。いや、スピンでビンゴ出ないっしょ。出なかったですよね、一回もね、演出がね、なんか絶対間違えてますから、あれよく出るやつじゃないですからっていうのをね、すごい言いたいんですけどで、まあまだ実は残ってます。で今、2500枚ぐらいで出てて、まだ1200ゲームほど残っておりますね。あとあれかな、ミッションに最大天井到達もありましたっけ、ありましたっけ、ないですね、ないですね、ないまあ今日天井まで、一発やられたわけなんですけれども、最後の方にまあそこからファーファーしましたよ、まあ、すごい早い段階でも1回ファーファーしてて444ゲーム乗せてるんですけど、もうね、あのファーファーで2111ゲームですか乗せたので、夢はもう掴めただろうということでよろしいですかね。はい、ということでちょっとね、目標としていたドリームセブンは、あ、セブンドリームですね、ドリームセブン、セブンドリーム、セブンドリームは、掴めなかったんですけれども、まあ2111ゲームで夢を掴んだと、そしてファーファーもさせたということで、ミッション2つクリアとなります。ありがとうございます。ということで、皆さんには、3000円のクオカードを3名様に、はい、プレゼントということで、宛先はこちらになります。で、結果なんですけれども、まあ、一応ここで、実践の方は終了となるんですが、この後まだ私は、打っていきますので、結果の方は写真の方で、皆さんにお知らせしたいと思います。ということで、ザ・コンプリート、初参戦で、まあ、3つともコンプリートはできなかったんですけれども、かなり手応えのある試合になったんじゃないかなと思っておりますので、また次回、ぜひぜひ、参加させていただきたいと思います。それでは頑張ってきます。ありがとうございました。